聞いていると、ちょっとね、動きがあるんじゃないかと気をつけていきたいなと思います。ということで、ここまで安全回避してくださいね。バジルの香り高いパスタ、そうめんかぼちゃもぜひチェックしてみてください。ということで今日は綱島駅から徒歩5分のメガロ綱島の向かいにありますイタリアンそういった三丁目店からお届けしました。以上です。ミスター藤井さん、ありがとうございました。本日は東急電気からという鉄道で鉄道企業用のですね、開発者がいらっしゃいました。